くしゃみで腰が痛い人、鼻がムズムズすると怖いよね。原因はお腹周りの筋肉の硬さ。寝たまま1分だけで楽にするよ。やるで。横向きに寝たら膝を軽く曲げておいて、まずは腰骨の内から上にかけて4本の指を使ってマッサージ。ポイント、軽く息を吐きながら力を抜いて奥の方まで効かしてね。腰骨と肋骨の間、この脇腹を掴むようにマッサージ。ポイント、表面の脂肪じゃなくて奥の筋肉をほぐすよ。左右30秒ずつ気持ちよくほぐそうね。腰軽くなったでしょ。気に入ったらフォローしてね。